はい、皆さん、こんにちは。カメラ&イムラン TV のカメランです。今日はウイグル人が愛するウイグル料理カバの作り方を紹介したいと思います。前回はウイグル料理どれくらい知ってますかという動画でちょっとだけカバの説明をしましたが、気になる方はぜひその動画を一度見てください。カバはラム肉の串焼きのことです。ちょっと前にファミリーレストランサイゼリアでラム肉の串焼きがメニューになっててすごく人気が出て、どの店舗でもいつも売り切れになっててなかなか食べられないというよく聞いたことがありました。今日皆さんがこの動画を見たらあなたもサイゼリアのラム肉串焼きより何倍も美味しくできるようになっちゃいます。ぜひ最後まで見てください。ラム肉を買えるところのホームページを動画の説明欄に貼っておきますので参考にしてください。そしてまたウイグル料理を食べれるお店のホームページも貼っておきますので、行ける時に行ってぜひ本場のウイグル料理をラム肉の串焼きを食べてみてください。今日は1ヶ月前にバーベキューした時の撮っておいた写真や動画を使ってラム肉の串焼きの作り方を説明します。よろしくお願いします。日本にいるウイグル人のほとんどがハラル肉を売っている輸入会社から肉を買います。冷凍できますので、使う日に冷蔵庫から早めに出しておいて、すぐに使う場合、袋のままお水につけておいたり、レンジで解凍か前の日に出して自然解凍したりするといいですね。使う材料はラム肉、玉ねぎ、卵です。調味料は塩、クミン、一味唐辛子です。今回は冷凍ラム肉骨なしもも肉とラムチョップを使いました。まずラム肉一口大に切っていきます。あまり肉が厚かったり大きかったりすると小さいコンロで焼くと時間がかかったりしますので調整しながら切ります。切り終わったら玉ねぎをスライスにして肉に混ぜます。卵を入れて塩、クミンを少し入れて混ぜてラップにして冷蔵庫で一晩寝かせます。こうすることで味が染み込んで肉も柔らかくなります。一晩冷蔵庫で寝かせたラム肉を串に刺していきます。ウイグル人だったらどのお家でもこういう鉄の串を持っています。鉄の串がなくても普通のお店で売っている竹串でも大丈夫です。串に刺したらコンロに置いて火加減を調整しながら焼いていきます。ゆっくり焼いて中まで火を通してちゃんと色が変わってきたらスパイスをかけて味付けをします。もともと味付いてますので自分の好みで塩、クミンを振りかけます。もし辛い味を食べたいなら一味唐辛子を振りかけます。はい、これで出来上がりです。
ラムチョップも焼くと本当に美味しくて、また串焼きと別の味わいがあります。ラムチョップに脂が乗っているので、口の中で溶けるぐらい柔らかくてジューシーで癖のない味です。はい、こんな感じでぜひお家でも作ってみてください。外じゃなくてもグリルやオーブンでも美味しくできます。はい、今日はここまでにします。最後まで聞いてくれてありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。ウイグル語でホース。